ましょう。はい、カントです。キーさんです。キーです。お願いします。ありがたいですね。ありがとうございます。ありがとうございます。シンプルなドッキリなんですけど、うん、トミーくんにね、今日もかけようと思うんですけど、はい、やっぱマリオカートのドッキリを見ていただけた方は分かると思うんですけど、うん、マジなんですよ、あれやばいよね、ちょっとね珍しいんですよ。まぁ、ちょっと不思議なところがちょっとあって、やっぱりトミー4年も動画やってると毎日投稿してたんで、うん、これいけんなっていう動画あるんですよあんま分かってなかったなっていうものってあるわけ、うん、やっぱ遊戯王なんですよ。はじめ社長さんとちょっと遊戯をやらせていただいたりとか、うん、あの楽屋でやったりしてて、うん、一時期ちょっとハマった時期があって、うん、トミーの興味のなさすごかったんですよ世界一強いデッキと、はい、もうめちゃくちゃ弱いデッキってことにします、はい、これ自体は普通に強いですね。はい、そうです。まあ、トミーがじゃあめちゃくちゃ強いデッキ使って、うん、俺がめちゃくちゃ弱いデッキ使った時って、うん、どっちが勝つんだろうっていう偽企画。そうです、うん、遊戯王のルールを逸脱しても、ああ、はい、気づかないんじゃないかと。トミーそもそも知らない、ね、トミーは舐めるなよと、うん、もっと分かんないぞ。そうなんですトミーマリオカートやってる時にマリオを見て、うん、ルイージだろうって二択を間違えてるてかマリオだろうってことだよね。そうそう。で、遊戯はやっぱ面白いんですけど、やっぱトミーにかけるドッキリとして今回は、うん、あえてその戦略がすごいあるゲームなのを利用して、うん、何でもありみたいな、何でもありみたいな、ことにどうしたらトミー、うん、マジで分かってないよねって言えるのかって考えた時に、うん、1段階目他のカードゲームを混ぜる、はい、うんうんうん、そうそう、スリーブに入れとけば、うん、彼分かんないと、多分一瞬分かんない、相手が油断したとこで、あのこれ使ってこういう感じでパッパッパッってやれば、うんうん、隠せると思うね。ということで今回考えたのが、はい、俺らの免許証を、先輩をバカにすんなよ。いや、なんでいけんの、見知った顔が出てくる。いや、いけいけないだろ、絶対そういうルールでって言えば守備表示みたいな攻撃表示になっちゃうけどよ、これ出さなきゃいけないですよ。で、逆に言ったら一回バレたらもう一生このドッキリってできないから、そうだね、俺らの集中力によって、うん、遊戯王カードの場に免許証が出るか出ないか、うん、もう俺らしか叶えることできないから、かかってる、あの準備していきたいと思います。はい、じゃあ、はい、これがトミーのデッキです。普通のデッキですね、買ったままのデッキだけど、世界一強いっていうことにはします。それが僕のデッキです。一番弱いってことにはなってるんですけど、この中に今からカードを混ぜていきたいと思います。僕にプラスする遊戯王カードじゃないカードです。はい、ポケモンの不思議な雨のこっち、はい、これレアですね、強そうですね。マジック・ザ・ギャザリング、マジック・ザ・ギャザリングです。で、ヴァンガードですね、が3枚、デュエルマスターズが3枚オープンしておきましょうあは、立ち位置だ。お願いします。はい、じゃあお互いにまず握手、え、なる、はい、お願いします。痛い、あ、大丈夫、大丈夫、はい、よいしょ、はい、よいしょ。僕の手札はこんな感じですね。僕の手札はこれです。はい、ということで、じゃあまずは、はい、はい、はい、裏守備表示で1枚、はい、ターンエンドですか。ターンエンドです。はい、じゃあトミーのターンになります。あいつめっちゃ出したのにマイナスないの。ここのゾーンに関しては何枚でも出せる。あ、そうなんだ、はい、そうそう。これをどうする。まあ、トミーのターンだからカード1枚引いてみる。はい、ドロー。あ、じゃあ、はい、ターンエンドですか。ターンエンド、はい、じゃあ僕引きます、はい、こちら来ました。どうしようかな。じゃあこれ生贄にして、はい、生贄ですね。これあ、裏守備表示、裏守備表示。あ、ルールは読んで、うん、はい、じゃあこれ召喚で攻撃、攻撃対象、あのこっちダイレクトアタックって言うんだけど、この前に1体いるからここにまず攻撃しなきゃいけない。
なるほど、いいよ、うん、じゃあ、相手の方いいですね。はい、はい、はい、キングオカブト1万4000ですね。で、どうするの。ですね、ちょっと効果言いますか。ちょっと今のは、ちょっと待って、今こっちの手札が良かった。なるほど、なるほど、なるほど。じゃあいいわ、ターンエンドですね。ターンエンド、はい。じゃあ死にました。で、こいつの効果発動できるんで、はい、上の3枚引いて好きな順番に変えられます。え、こいつは何、こいつは今こいつに攻撃したから一旦死ぬ、うん、はい、手札結構いきましたね。はい、え、これもうあいつは、はい、こいつは攻撃しない、しないよ、この2人。あ、してます、大丈夫、はい、して大丈夫、じゃあするする、はい、まあ、どれでどれ攻撃する。長めの試合になりそうだな、うん、これ、そうですね。じゃあ僕いきます。うーん、おい、いいじゃん、いいじゃん。じゃあこれで、じゃあ手札に加えるだけだから、そこから出すためにリリースとかしなきゃいけない。リリースしましょう。じゃあリリース、はい、レベルいくつ。2、4、6。いや、あ、2体生贄しないと。これとこれを生贄にして、でこいつを置いて攻撃。おおお、超えてるね。超えてる。3000、なんか3300対策ある。え、守備力を倍にするやつ。あ、守備力じゃない、守備表示じゃないみたいな。はいはいはい、ここ全部全消しで300削って、はい、最悪だ。おい、これでいきます。え、ちょ、これこっちはこっち。あ、じゃあこっち破壊して、その代わり手札からこれね。そうそう、はい、で、マイナス、はい、500なんです。おい、もう2900だ。あった、うん、かっこよ、かっこよ。で、でももうだって大丈夫。はい、じゃあこっちはなんだ、寝ま。あ、20掛けだね。20か、これさらに20かけはお前の免許証じゃねえか、これは。免許証ありなんだ。なんでお前の免許証。やめてやめてやめて、ちょっと前つまた100点もうやばいよ。なんで、え、ちょっと待って、しかも待ってこの顔なんだよ。ちょ、何この顔、ちょ、お前ちゃんと見ろって。こんなおかしくない、この顔。この顔何の顔なんだよ、お前。まだまだ、場に、はじめさ、免許証が出てきたときは、出てきたなって感じだった。だから、なんで、いや、俺見つけたとき、P さんのなんか、ヒゲズラの写真がここにあったから、免許証、だからおかしいなと思って、免許証じゃねえかって思ったの。あ、そこはね。でもなんか、みんながなんか、いや、使うみたいな、普通ですみたいな感じとか。一応聞いてこうかなっていう。え、てか、なんかそうなのかな、普通にボケかなと思って。ということで、以上、今日のミサイルでした。はい、ぜひチャンネル登録してください。はい、また明日、ありがとうございました。